こんにちは、山口、なっちゃん、です。創価学会。宗教は、金になる、本部ビル、です。公明党は、怪しい、ですから、罰を何度も受けました。ヒヤヒヤ、しました。それで、自民党に、すり寄り、ました。自民党は、真のお父様、です。消費税の主張も、180度。変えちゃったんです。安全保障もガラッと変えました。自民党お父様が喜ぶようにね。今ではネトヨ公明党です。桜井義子、足立、長島、こんなネトヨと同じなんです。大阪維新は悪臭がひどいです。最低の野郎です。でも、まあ、いいかな、ってね。自民党の統一協会の犬、高村とも仲良しです。そんなことですから、公明党、よろしくね。こんにちは、熊野正史です。漢字にすると、正規から出る、あの、正史、ふふふ、冗談、ですよ。公明党のホープ、あの、遠山さんの後輩です。銀座の高級バーが好きでね。よく遊ぶですよ。カラオケはうまい。でも金融の斡旋に手を出し逮捕されてしまいました。ちょっと脱線しました。あの私に話を戻しましょう。政治家ですから街で凱旋やりまーす。信者さん、信者にせい、きまーす。かわいい子、来るんですよ。それで、変な、気が、起きたんです。創価学会ですから、サタンは、平気、ですよね。で、そして、信者、にせい、変なことを、聞いてしまいました。今日の、下着の、色は？って。創価学会ですから、サタンは、平気ですよね。で、さらに、際どいことを聞いてしまいました。僕のズボンのチャックを下ろして、僕のあそこを舐めて。僕は本当に好き者です。